グダグダの方はちょっとしてのお前だけ。そうそう、前でなんかちょっと変な、なんかいるかなと思ってた。いや、なんかだからもっとちょっともう、でもこれを逆にさらけ出すのそう、あのちょっとその怖がられすぎてて、あの全然ライト層来てくれない悩みをあの SNS にぶつけてみる。何先生が、なんか匂いきついて嫌いやってるから、先生がボコボコ蹴ってる人にこう8-4かなんかをつけて2回目行ったら、リー先生の行為が優しいなって、いい香りの人は、ね、そうそれ逆に傷つきます。それ逆にでもセミナーの前めっちゃこうこの暗いたくない匂いに暗いたくないから、そうそうそう、 AG プラスとかでもめっちゃこうアルコール振った後に全員こうバーン振ってから入ってもらうぐらい。ああ、もうだから宇宙来て、あの日本に多分降り立つまでに一回殺菌するみたいな。そう部屋入って企画やるんですよ。自分に精査させて。最初から最初にかかったし。何だ。それは。かかった落としがまずそのあのクラスター。ダブルで先生が過ぎますよ。何でリー先生やったら改善できる。かかった落としで。しないぐらいしない。かかと落としの加減の意味が分かる。できます？かかと落とし。ちょい上。え、あのここで正座してる人の頭の上のここでっていう。え、コキぐらい。いやいやいや。言ってる言ってる。コキぐらい。コキって言ってるもん。コキって言ってるからもう。でしょ。え、コキぐらい。コキぐらい。すぐ。大丈夫。聞こえた。直しに入らないといけない。ゴリってやったら、あってなる。コキぐらい。ビートたけしぐらい。そうそうそう。もう嫌やな、ビジタリシも相当やばいしな。それは、でもなんかちょっともうちょいなんかこう弱みをさらけ出した企画がいます。2人とも味覚すぎる。相当さもいります。どうぞ。俺は仲良い。辛いものを食べに。辛いものじゃない、炭水化物。じゃあヤムチャいけないじゃん。え、ヤムチャいけないじゃん。ヤムチャいけないじゃん。ホイコロじゃない、あの小籠包。バリバリさんのこと不況なんだ。ああ、そう。ダメなんですけど。何年ですか、練習前に活動のことって言うの。疲れ。一緒そのこだわりなんですよ。お腹減ってたら動かない。ああ、分かる。虫もダメなんですか。いや、虫は弱い。蕎麦とかなんですか。蕎麦なんですよ。蕎麦アレルギー。ああ、でも俺も蕎麦アレルギー。ああ。治りました。でした。はい。ハウフしたの。ハウフすごい。どこで習いますか。なんだ。同じ。ぐるっと回って。弟子入りする。弟子。そばは好き。そば好きやから、そばと一緒に食いたいときは、もう、そば食って、どこどこ帰ってくるから、もう出さない。まあね。バカ作戦です。全然弱みじゃなくて。全然弱いストーリーじゃない。そこまで強い。全然強い。食いたい食いたい。そういう、なんか、直小麻酔でなんとかするみたいなやつじゃない。昔めっちゃエビ食わせようとしてきた。死ぬっていうか、ぜんそく餅の上にエビやるみたいな。ああ、余計やばいっす、ね、めっちゃやばいっすね。エビチャーハンとか食べたんです。なんで腰に立つ。いや、なんか知ってるから救急車呼べるでしょ。呼べるけど、間に合わないアナフィラキシーとか起こったんだって。即死ぬ時あるじゃん。いや、アレルギーって知ってるじゃん。知ってるだから。いや、突然殺人未遂。突然バーミヤンとかで、ね、山田このまんじゅうめっちゃうまいねって言ったら、いいですね。やってたら、あの当時の部長先生に普通に説教されました。そうそう、ほんまに死ぬからやめろ。ダメだよ。穴開いても助からないですよ。そういう問題じゃない。エビ、ここから入れてここから出したらセーフみたいな、そういうルールじゃないですよ。余計怖なったじゃん。全然ダメだ。全然ダメですよ。全然ダメだ。全然怖い。怖い。これはこのエピソードが全然。ここ行ったらアレルギーのも食わされると思うんですよ。子猫を拾ったこととかないですか。あるある。ああ、よく、そういうやつですよ、そういうやつ。ちゃんとやねん。パーパー。いや、言うて動物好きやから大丈夫。もう多分これは炎上するから絶対に。もう、ね、猫で猫でどんだけもう責任が。言うて携帯の待ち受け猫なんで大丈夫。ああ、よかった。危ない危ない。
そう、そういうんじゃないです。一番あるやつ。でもどれぐらいからやったら受け身取れへんかなっていうのはやったの。猫が、あ、多分これもアウトですね。アウトだな。確かに。危ない危ない危ない。拾いに行かんと。エアで。それはあれやで、柔らかいとこ。あ、ダメ。リスさん、いや、ちょっとないですね。匂い以外で苦手なもんない。苦手なもん。苦手なもんですか。私は、なんやろうね。例えば、チーって上がる。ダメ。猫どれぐらい投げる。いや、もう、もう、もう、何メートル。もうそれもういい。いや、だめ。猫投げない、猫投げない。猫投げる。投げないです。猫投げない。猫は投げるものではない。30年から猫飼ってますけど、投げたことない。猫？はい。で、くるってやって、ストッと降りますけど、ダメですか、言うから。猫投げる。そういうものじゃないです。そういう競技じゃないんで。フィクションじゃないです。フィクションで接種つけといた方がいいですね。関節痛い時に、はい、痛いんですよって言ったら、はい、北朝鮮に。俺一番まともじゃん。いや、全然まともじゃないです。投げない。投げないで、多分一番まともそうなんですよ。ここに、ここに出さないから。まあ、どう